疲れ様です。はい、もみすり中でですね、結構大きい音がしておりますが、今回はですね、こちら、もう片方のオペレーターさんが乗られているコンバインがですね、どうも狩場の辺りから異音がするということでですね、調べてみたところ、ここ狩場のクランクですよね。暗い、見えないね。ここから向こうへ軸が渡ってこの狩場を動かすんですけどもね、このクランクにガタが来ているということで音が鳴っているんですね。ここもですねグラグラしているんで、まあもう少しで稲刈りは終わるんですが、このまま使っていてもいいことはないんで、ちょっと今から変えてみようかなと思います。部品をばらして、注文して届く、2、3日かかるんでしょうけどね、壊れて全く動かなくなるよりかはいいと思いますんで、ちょっとそこの作業をしていこうかなと思います。幸いにですね、今日は雨なんでちょっと気分もなんか少し落ち着いた感じです、個人的にはね。向こうではもみすりを頑張ってもらってます。
はい、とりあえずバラし終えました。もみすりや乾燥機が動いてないとやっぱり静かですね。はい、それぞれのベアリングにですね、やっぱりガタが来てました。これ注文しましたんで、まあ来て、それから組むということになりますね。まあそれまでは1台で頑張るしかないです。全モデルのですね、今の ER470 の前に ARN452 っていう機体を使ってたんですけど、まあ、同じようにこの部分がやっぱり最終的にはダメになったんです。でもそれは7年間ぐらい使いましたね。まあ、それに対して今回の ER470 は、4年目ですか。4年目でベアリングにガタが来ましたね。まあ、スピード的に言ったら452が 1.5 か、最大作業の。それに対して470が最大で 1.7 ですね。まあわずか 0.2 のスピードの差なんですけども、それがですねやっぱりだいぶ負担が違うようなんですね。勉強になりました本当に。2号機の方もそれを逆算して、3年目ぐらいでベアリングをいっぺん変えた方がいいのかな。はい、まあそんな感じですね。まあ、こればっかりは部品が来ないとどうにもなりません。稲刈り作業もですね、もう少しなんですけどね、はい、まあ焦ってもしょうがないんで、完全に壊れてしまうよりかは手前で変えた方がいいということでよしとしましょう。はい、それじゃあ部品待ちです。今日はこの辺でありがとうございました。